JR 九州をご利用くださいましてありがとうございます。この列車は特急緑リレーかもめ14号博多行きです。次は終点博多です。 Thank you for riding with JR Kyushu. This train is the Midori Relay Kamome Limited Express, bound for Hakata. The next station is our final destination, Hakata. 「
今日も JAL 九州をご利用くださいましてありがとうございます。まもなく終点の博多に着きます。降り口は右側です。1番乗り場に着きます。開くドアと足元にご注意ください。お降りの際は車内にお忘れ物ございませんよう今一度お手回り品をお確かめください。到着の際揺れることがございます。お立ちのお客様ご注意ください。エレベーターご利用のお客様は着きましたホーム前方6号車側にございます。本日自由席混雑いたしましてご利用のお客様にはご利用お待たせいたしました。申し訳ございません。終点博多に着きます。ありがとうございます。Here we are in Hakataka. This is also known as Fukuoka